いやステージちっちゃ。野沢さん。少し背の丈。そう。おめえの耳に寄せたおでこ。なんでこの曲？雨家に誘われた。なめくせ流れる。どういうこと？苦しい嬉しい胸の痛み。ちょっと衝撃忘れることはねえでしょう。野沢さん、台無しなんですけど、ちょっと途中なめくせ流れるっつっちゃってたし。えエイコのケブトムシだ。いやアイコのカブトムシね。いや鉛の法則で言うとカブトムシはカブトムシでしょ。いやオラがルールだから。は鉛の法則とかねえんだ。いやあんたが言い出したんだよ。オラが正解なんだよ。いや正解ね。オラが正解っつっちゃうと意味変わってくるんで。なんなんすか。おお、いやいや、それはもうやりすぎじゃなくて。いや、何？マジで？マジで？どういう感情？